はい、皆さんどうもおはようございます。ケンです。いつもご視聴いただきありがとうございます。結論から言いますと、昨夜またバーストしました。もうね、私はもう参ってます。まあ2回目でもう参ってんですけど、こんなのはありえない話でもね、全部あれです、手配とかも終わってます。はい、で今オープンと同時にね、タイヤ屋さんに入ってきました。まあ、荷卸し先のすぐ近くっていうのもあるんですけども、たまたまタイヤ屋さんがその同じ荷卸し先のその団地内っていうかな、そこにありましたんで、今タイヤの方入って、タイヤ屋さんの方入ってきました。今度バーストしたのはね、助手席側ではなく運転席側の今度一番後ろです。ロックっていうのかな、そっちの方にトラックの方入れてますよ。はい、ではこれからタイヤ交換します。下箇所っていうのはちょっと内側なんで外さないとわからないですけども、なんともなんかもうね、喋る気力もない感じですよ。いつもならそれなりに軽快に喋るんですけども、連日連夜こんな風にバーストされると、こういう感じで完全に側面からですね、
どいもんです。はい、これはあと履き替えですね。はい、該当してもらいます。はい、ちなみにやっぱりこのなんて言うんでしたっけ、これ今ド忘れしちゃいました、この機械チェンジャーです。あ、そうそう、これチェンジャーってやっぱりブリヂストンさんだとこれ最新鋭になってくるんですか。ちなみにあのタイヤの方は排気でいいんでよろしくお願いします。やっぱ上手ですね。さすがプロだと思います。一発でスコーンと。ああ、やっぱりこれなんですね。この間出張サービスさんも同じもの、はい、あ、やっぱりこれなんていうあれでしたっけ。これはあのトルクセッター。トルクセッター、はい、なるほど。もうここに表示されるんですね、設定してるトルクが。そうですね、はい、なるほど、こういうふうに表示されてます。だから締まりすぎも防止してくれるっていうことになってくるんですね。ちゃんとこうなんとかニュートンの世界ですね。
ぱり一緒なんだな。あ、ちゃんとやったっていう手順っていうのがあるんですね、きっとね。じゃあすいません、ありがとうございました。はい、ということで今日も無事にね、無事にバーストしたタイヤ交換終わったっていうのもなんか変だな。無事じゃねえからタイヤ交換してんだな、こんなバーストしてな。うん、はあ、ね、1本バーストしましたけど2本交換しました。なんか内側のタイヤもね、いつバーストするかどうかちょっとわからないような古い感じの気配がしたんでね、安全牌で2本とも同じタイヤ履きました。はい、まあちょっと新品ではなかったですけどね、中古でも22年式の中古って言ったから、まあ、で、あの信頼のあるメーカーさんで保管してたやつだから、まあ、問題ないと思います、本当。はい、ということでね、これから荷下ろしです。もう荷下ろしできますよっていう、さっき電話が来ました。で、今左側に見えるのが福田パン、まあ盛岡のこの辺のね、ソウルフード的なパン屋さんですよ。はい、で話の途中でしたね。あ、そうそう、卸先の方からもう卸せますよっていう電話が来まして、すみませんけど俺のね、あの順番は飛ばしててくださいというような、話をしてたんで、あとはあれですね、また電話してよろしい、おそらく呼ばれると思うんですけど、すぐにね、はい、手配をしてもらいます。ということで、あとよろし先の方に入っていきます。じゃあすいません、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、今ね、荷下ろし先に来たらちょうど視聴者さんがいまして、声をかけていただきました。はい、ありがたいです、こういうのは本当ね。差し入れの麦茶までいただきまして、はい、で今後とも頑張ってくださいっていうようなことを今本当あのエールをいただいたんでね、こういうのが嫌なことがあっても頑張っていこうっていう気持ちになりますね。まあもちろん動画撮影だけじゃなくて仕事も頑張っていこうっていう気持ちになりますよ。はい、ということでね、順番来ましたんで今指定のねバースの方にトラックの方を停車するんだけど、なんか線が消えてて線が消えてて見えないです。はい、ちょっと線書き直した方がいいんじゃないでしょうかと私は思います。まあ、まだ見える方だな。はい、とりあえず接車完了したんで、あとは受付の方行ってちょっとね、いろいろ手続きがあるんですよ。はい、この間あの積み込み先の方からね、あれなんですよ、安全ベストいただいた。でこれはね、昨日かな、視聴者さんの方でいいですよって言ってたって、あれですね、手袋、うん、この手袋はいいようです。これワークマンで買ってきました。どうせ買わないんでしょみたいなこと言ってましたけど、ちゃんと買ってきましたから。はい、あとはヘルメットも被らなきゃダメです。ということで荷下ろししていきたいと思います。はい、はい、今ね、無事に荷下ろしの方終わりましたよ。今日も破損とかズレとかなくね、ちゃんと受け取ってもらうことができました。まあいろいろ考えることはあるんだけども、寒いとお腹すいたでね、せっかくここまで来たんで、いつものお店顔出していかないとちょっとまずいでしょう。ということで今からもうお昼近いから結構お客さん行くかな。あ、大丈夫です。そうバレないようにちょっとバレないように行きましょう。
レないように。まだ、まだバレてませんか。ラーメンでいいな。ラーメンしましょう。節約生活してっからラーメンで。単品だけはダメなんだって、はい、ちょっとできてくるまで混ぜます。バレてしまった。バレたし、あのバスト兄ちゃんだ。やめてくださいよ。実際あの質問なんですけど、これ160円ってなってんじゃないですか。単品だけの購入はお断りしますって書いてますけど、はい、どういうことなんですか。来週に消しるものがないんで。ああなるほど、はい、例えばラーメン頼んでる場合は大丈夫なの、はい、あよかったよかった。じゃあちょっと俺頼みます。いや今気が引けてて、ね、そういう意味で。まあいいですよ、ご飯食わないで。おかずにこ結局自分でご飯だけを持ってきておかずだけを。何を持ってこないけど、おかずに食べるっていう。ああなるほどですね。はあ、なるほど、そういうことです。皆さん何かを頼めばこれも取っていいよと。定食頼んで、はい、それを取る人もいれば、はい、ラーメンと半ライスでそれを取る人もいる。なるほど、わかりました、理解できました。これ白子、これはねさっき見た時に惹かれたのがね、これも美味しそう。これでも160円。いや、なんですか。はい、でこれをいただきます。これ。あ、すいません。すいません。あんな恥ずかしい動画ばっか上げてすいません。160円お支払いしますから今ね。はい。はい、今ね。これはラーメンです。今時ラーメン520円で出してる店もなかなか少ないんじゃないですか。昔ながらのこう品そばみたいな中華そばですね。うん、具もちゃんとチャーシュー、なるとメンマ、海苔、これが160円で取ったやつです。生姜焼きですね、おそらく。はい、ちょっとスープからいただいてみっかな。ここのねラーメンが意外にうまいんですよ。あー優しい味、うまい、最高だね。ほんのりちょっと甘めで、麺も俺が一番好きなやつ。この麺ちょっと縮れたような感じで細麺で、あの冷え切った体にはねたまりませんよ。で生姜焼き、あ結構厚い豚ロース肉がな、いただきます。うん、あのあずみがあっから硬いのかなと思ったら全然柔らかくてしっかりね生姜の味がします。はい、ちょっとね、あの本当にいろいろ考えても考え事はあるんですけど、考えててもしょうがないんで、はい、あのこういうものを食べてちょっとあのお腹もね心も満たしたいと思います。ちょっとゆっくりあのお店の方とね
お話でもしながらいただきます。はいはい、食べました、食べました。もうお腹いっぱいです。美味しかったですよ。ここでいいんだよな、天ちゃんに。ごちそうさまでした。いや最高でしたよ。めちゃくちゃもう超ウルトラ最高に美味しかったです、醤油ラーメン。はい、頑張ってください今年も、よろしくお願いします。はい、ではではまた来ますんで、忘れた頃に。どうも、忘れないうちに来ます。はい、どうも、はい。はい、今食べてきました、ターミナル食堂さんのラーメンと、あとは生姜焼きかな。美味しかった。なんかね、美味しいものを食べて幸せな気持ちになれるってちょっと素敵じゃないですか。うん、そんな食堂です。でなおかつお値段もお手軽、まあ、520円、生姜焼きおかずだけで160円、160円ですよ、たった。助かりますね、本当ね、財布に優しい店ではあります。ということで、あとトラックの方に戻りましょう。はい、今ね、島郡矢巾町の流通センター、こちらの方を出発してきました。先ほど紹介したお店っていうか、ちょっと触れたのがこの赤いお店ですね、福田パン。こちらが有名なパン屋さん、いっぱい並んでますね。でタイヤ交換してもらったのがこのブリヂストンのタイヤサービス盛岡流通センター店、こちらの方でタイヤを交換してもらいました。ね、やっぱこういうことが続くっていうのはもちろん良くないし、あと戻ってちょっとタイヤの点検ね、入念にしたいと思います。もう点検というかもう入れ替えですね、新しいタイヤに履き替えようと思います。はい、なんかね、たまに考えですよ、なんかいたずらされてるのかなとか。そんなことを言ってはいけないですよね。うん、やっぱそれなりのタイヤが起きてるから、やっぱそれなりのことが起きるわけで、それをやっぱり他人にね責任転嫁するっていうのは良くないと思う。うん、でもなんかちょっと思うことはありますっていうことです。なんかされてんのかななんて、まあ、何かのたたりとかそういう風には考えないですね。うん、厄年だなんだって、もう厄年ではないんですよ自分はね、去年が後厄だったんで、今年はもう晴れてすっきりな年なはずなんですけども、良くないことがこうやってずっと続きますね。うん、ラーメン、美味しいラーメン食べながら元気になりました。はい、ということでね、また皆さん YouTube の方でお会いしましょう。今度お会いするときは普通の動画がいいですね。